おまっとうさんだよ。新型コロスケに負けずに飯田線秘境駅号が帰ってきたよ。本当は2020年3月末から4月初頭にデビュー10周年記念トレインが運行されるはずだったんだけど、コロスケ自粛ムードなせそうでさ、飯田線秘境駅号10周年記念トレインも春の運行は泣く泣く運行中止になったんだよ。でも改元してからろくなことがない令和の秋に日本政府の GO トラキャンペーン効果もあってパワーアップした姿で完全復活したんだよ。史上最大10周年記念急行飯田線秘境駅号。この地球上で最も偉大なローカル線の飯田線。車窓から眺める南アルプスの山々や天竜川の渓谷や稲地の田園風景は本当にいい思い出になります。そんな秘境駅号ですが、この地に魅了された JR 東海の社員と地元の有志によって運行されてます。よく勘違いされるんですが、飯田線秘境駅号は豊橋から飯田間の運行なんですよ。今年は10周年ということで、一部この7駅発の便が設定されました。この手のイベント列車って大抵多くのお兄さんばかりですが、飯田線秘境駅号は例外で若い女子にも人気でリピーターもたくさんいます。私もずっと乗りたかったんですが、今回音屋さんに誘われて思わずついてきちゃいました。果たして音屋さんは5時間40分の長旅を無事に完結させることができるのでしょうか。こんなとこまでウルトラクイズ風に再現するね。いつの日にかこの活動写真もビッグになってニコニコ動画で広告主様を発表できればいいですよね。何せ当時のウルトラの音源を用意することはできても BGM の都合に合わせた脚本書きだからさ、結構大変なんだよね。それでは今年の飯田線秘境駅号のルートを説明するべや。第1チェックポイント柿平駅。2019年に初上陸。2回目になる今年2020年も電通顔負けの秘境駅旋風が巻き起こる。第2チェックポイント小和田駅。いきなりの大御所が登場。すべての始まりの秘境駅で音屋さんはラブーンアップか。第3チェックポイント中井侍駅。駅前留学して眼下に広がる茶畑で農作業体験ができるかも。第4チェックポイント稲子沢駅。第5チェックポイント平岡駅。南アルプスの大都会コロスケに負けず秘境駅号が毎度お騒がせします。第6チェックポイントしてぐり駅。滋賀の小石の景勝地縁結びの名所で小石を投げて音屋さんは恋愛成就。第7チェックポイントぬくた駅。第8チェックポイント田本駅。第9チェックポイント金野駅。お金儲けの一丁目一番地駅名板タッチで気温アップ。第10チェックポイント千代駅。千代に八千代に苔が生えるまで長生き。駅名板に何を願う。第11チェックポイント天竜峡駅。そして最終目的地の飯田駅。ここまでたどり着くのに所要時間5時間40分。さて音屋さんは無事にたどり着けるのでしょうか。オープニングであかりちゃんも触れたけど、今年秘境駅号はパワーアップして一部の豊橋駅行きの上り列車が駒ヶ根駅発になってボリューム満点になったんだよ。今回私たちが乗る飯田線秘境駅号は豊橋発飯田行きの下り列車で元祖オリジナル便なんですよ。飯田線秘境駅号の運行日波同時に上り下りの列車が運行されてるね。運転停車するぬくた駅で上りと下りの秘境駅号の列車交換シーンが見られるわけなんね。そろそろ行くじゃがね、あかりちゃん。では音屋さんには10周年の飯田線秘境駅号に乗車する資格があるかどうか、ここで新幹線車内ペーパークイズを受けてもらいます。ただでさえ倍率の高い指定券が取れたのに取れなかった敗者の皆さんのためにも音屋さんが秘境駅号に乗るのにふさわしいことを今ここでご本人に証明してもらいます。
僕聞いてないよ。なんでだよ。僕が15分で200問ペーパークイズやるんだよ。つべこべ言わないで、さっさとやってください。でないと、名古屋で途中下車してもらいますよ。ちなみに、採点の結果、合格基準に達しないと、名古屋駅の住吉の立ち食いきしめんもナッシングで、そのままお迎えのホームから西明石まで新幹線で帰ってもらうだべさ。てか、悲しい音楽流さないでよ。それに、こんな看板までわざわざこしらえてさ、楽しい秘境駅行きでなく、豊橋駅行きってなんなの。豊橋でも、丸抜ドロンコとか考えてるんじゃないのさ。名古屋に着く前にさっさとやる。では、始め。わかったよ。やるよ、しぶしぶ。では、視聴者の皆さんにも、今、音谷が解いている問題の一部を紹介するだべや。究極超人 R の OVA 版の劇中に登場するアニメ聖地巡礼発祥の地として記念碑のある駅は1番田本駅、2番田切駅、3番石切駅。2020年現在、飯田線を走る急行飯田線秘境駅号や特急稲地に使用される車両形式は1番373系、2番381系、3番383系。2020年度の小和田駅の秘境駅ランキングは1番1位、2番2位、3番3位。飯田線で豊川駅以北では使えないものは1番青春18切符、2番青空フリー切符、3番 IC カード。 OVA 究極超人 R の劇中で披露された山本昌幸の名曲の名は1番飯田線のロック、2番飯田線のバラード、3番飯田線の夏メロ。豊橋から飯田に向かう急行飯田線秘境駅号、進行方向に向かって左側から ABCD の席順は1番 ABCD、 2番 BCBA、 3番席順は使用車両編成ごとに異なる。以前佐久間駅にあった施設の名は1番佐久間道の駅、2番佐久間レールパーク、3番佐久間鉄道博物館。戦時統合で4私鉄が国有化され誕生した飯田線。旧私鉄時代の正しい組み合わせは1番豊橋鉄道高麗寺電鉄三新鉄道稲電気軌道、2番豊川鉄道三新鉄道飯田電鉄辰野軌道、3番豊川鉄道高麗寺鉄道三新鉄道稲電気軌道。飯田線にある S 字鉄橋で有名な渡らずの鉄橋、正式名称は1番第1三作保川橋梁、2番第3三作保川橋梁、3番第6三作保川橋梁。 OVA 究極超人 R で試された下山ダッシュ。どこの駅からどこの駅までダッシュしたのか正しい組み合わせを選択せよ。1番下山村駅稲子港駅、2番下山村駅桜町駅、3番下市田駅稲子港駅。これ、音や、もうそろそろ終わるだべや。5、4、3、2、1、そこまでへ。やっと終わったよ。てか、なんだよ。こんなオタッキーな問題ばっか。200問も、よく考えついたもんだよね。あんたのクイズの回答次第で、名古屋駅で、きしめんもナッシングで帰ることになるんだべね。まあ、採点結果を楽しみにするだべや。
嬢さん方2人の試練も乗り越えてなんとか10周年飯田線秘境駅号に乗ることができたよ。でも本当は200問ペーパークイズはやばかったんだよ。何せ旧私鉄時代の私鉄の会社名4つなんてわかるわけないよね。それに危なく大勢がいる前でさ、豊橋駅で丸×ドロンコクイズやらされるところだったし、そんなこんなな飯田線秘境駅号の旅なんだけど、今後2回か3回に分けてお送りする予定だよ。ようつべでもニコ動でも秘境駅号を扱った作品ってあんましないんだよね。では乗れれば天国、置いてきぼりになったら地獄、知力、体力、時の運、10周年飯田線秘境駅号でお会いしましょう。